本日はこちらの動画をご覧いただきましてありがとうございます。私たちですね、普段ニュータニックスのテクノロジーやソリューションについて皆さんにお伝えする機会は多いんですけれども、なかなかそのニュータニックスがどんな会社でどんな人が働いているのかといったところをお伝えする機会はないので、今日はそのあたりをお伝えしていきたいと思います。それではですね、今日お話を伺っていく5人の皆さんに簡単に自己紹介をしていただきたいと思います。では手前側から順に、じゃあまず野田さん、はい、お願いします。はい、野田裕二と申します。ソリューションズエンジニアという役職を行っております。で、ニュータニックス歴はもうすぐ3年と半年になるところでございます。はい、じゃあ次、畑田さんお願いします。はい、畑田健一と申します。九州沖縄の営業担当をしております。ニュータニックス歴は、7年目を迎えております。よろしくお願いします。はい、じゃあ次は金田さんお願いします。はい、金田玲奈と申します。インサイドセールス部門に所属しております。もうそろそろで、ニュータニックス入って2年になるところです。本日はよろしくお願いします。はい、では次、萩原さんお願いします。萩原隆です。テクニカルアカウントマネージャーをやっております。ニュータニックス歴は5年目を迎えます。本日はよろしくお願いします。はい、では最後に柏木さんお願いします。柏木正文と申します。テクニカルサポートエンジニアをしております。ニュータニックスは4年目になるところです。はい、ということで、このガチガチに緊張している5人に加えて私ですね、シニアソリューションスペシャリストの島崎、野田さんと同じ SE なんですけども、このですね、6人で、進めていきたいと思います。私は司会進行という形になりますので、どうぞよろしくお願いいたします。まず、皆さんに最初の質問させていただきたいと思います。1つ目はですね、皆さんにその入社した直後ぐらいのことを思い出していただきたいなと思うんですけれども、ニュータニックスにですね、入社した際に、どのようなサポート、トレーニングであったりとか、人のですね、誰かが助けてくれるとか、そういったところがですね、どうだったか、充実してましたかとか、そういったところをお聞きしたいなと思うんですけども、まずはその、結構皆さんですね、社歴長めの方も多いんですけども、社歴長いと全然、今の体型と違ったりしちゃうので、ね、畑田さん。そうです、ね。違いますよね。昔何もなかったですもんね。そうですね。はい。というのをお話ししてもちょっと違うかなと思うので、まずは比較的その最近の状況を知っていそうな金田さんに、はい、お伺いしたいと思いますが、はい、どうでしたか？はい、そうですね。私はリモートの中で、コロナ禍だったので、リモートでの入社になりました。で、ですね、私は本当に入社日だけ出社した後、多分その次の出社っていうのが本当に1年後ぐらいで、そこのところで初めて、初めましてという方がほとんどだったという記憶があります。で、入社日は皆さんで顔を合わせたんですけれども、やっぱりね、コロナということもあったので、その後に皆さんでご飯を食べにとかっていうのもなく、そのままばらけてしまったんですけれども、やはりもう皆さんリモートに慣れてからの入社だったので、比較的チャットで、同日入社とつながったりとかしてたというところもあったので、あまりリモート入社というところでの不安とかというのはありませんでした。とで、それから入社後のサポートなんですけれども、私正直規模的にはあまり何も期待してなくって、多分何もないんだろうと思ってたんですけれども、日本語でのサポートだったりとか、エネグルメントのチームの方も日本に所属されてますので、本当に毎週っていったところでキャッチアップできてるかみたいなところを1ヶ月間程度ですね、しっかりトレーニング、オンラインのトレーニングを受けながら、日本の方からサポートをいただきながらという形でオンボードができました。で、あとバディ制度もありますので、バディの方にですね、細かい質問とかっていうところを、ね、質問しながら、うまく一番初めの、ね、数ヶ月っていうところを乗り切って今があるのかなと思っています。ありがとうございます。はい、ちゃんとした会社になってて安心しました。はい。じゃあちょっと他の方にも伺ってみたいなと思うんですけれども、ですね、この中のメンバーだと特にその入社後にその知識面、技術面で の吸収を特にしなきゃいけないだろうなというふうに思われるテクニカルサポートの部門のですね、柏木さんにお聞きしたいなと思うんですけども、どうですか入社後の体制。そうですね、私日系の会社から外資に来たので、外資ってあんまりそういうなんでしょう、トレーニングとかなくて、いきなり即戦力として雇われるのかなと思ったんですけども、
ども、入ってみたら意外とというか、かなりしっかりした、職務トレーニングをしていただいて、大体最初の3ヶ月ぐらいは、まあ、トレーニング期間として、こう、いろいろ、学習させていただくっていう感じでした。最初の1ヶ月は、もう本当に、座学のトレーニングみたいのだけみっちりやって、仕事はしないって言ったらいいですけど、業務はせずに、トレーニングに集中できるというような、感じでした。で、2ヶ月目からは、まあ、具体的に、OJT みたいな感じでメンターについてもらって、実際のお客様からの問い合わせをさばきながら、まあ、とりあえず対応の仕方を学んでいくというような感じですね。それと並行して、2、3ヶ月目は、海外からトレーナーの方が、来ていただいて、1週間、2週間単位で、トレーニングのセッションを受けるということが2回ぐらいであります。結構や、やはりその、テクニカルサポートは特にその技術的な、まあ、バックグラウンドをお持ちの方が入ってきますけれども、やっぱりニュータニクスのその製品の、まあ、細かいところって、入ってからじゃないと分からないところも多いと思うので、そういったところを習得していく体制っていうのがですね、ちゃんとあるっていうところに来てよろしかったかなと思います。で、まあ、我々営業 SE とかは、コロナ禍に入る前はですね、海外に行って、そのニューハイヤートレーニング、まあ、新入社員のですね、トレーニングというのを、1週間ぐらい日中受けたりもしてたんですけども、まあ、そういうのが、まあ、今だとね、ちょっとやっぱり現地行ってというのはないんですが、また復活すればいいなというところですね。はい、ということで、まず最初のですね、ご質問でした。それでは次の質問を、お伺いしていきたいと思いますけれども、次はですね、実際入社して、まあ、直後だけではなくしばらく経ってからも含めてでいいんですけれども、こう入ってからですね、感じたその驚きとか、想像してたニュータニクスとのギャップとか、まあ、そういったものですね、まあ、ざっくばらんにどういう方向性でもいいですけれども、何かあればお伺いしたいなと思います。では次はちょっと、社歴が長めの方に話聞いてみましょうという時点で何かおっしゃったかされてますけれども、長谷川さんいかがですか。はいはい、そうですね、私も7年前に入社する前は日系の企業に、いました。やはりですね、入ってみてこう思ったのは、結構こうね、向上意識の高い方が非常に多いなっていうところと、やっぱりさまざまなバックグラウンドを持っている方々が、まあ、入り乱れる状況になるので、やっぱりその人方たちからですね、まあ、得られるこの知識みたいなところはやっぱりこう感じるものがあったというか、というところですかね。で、やっぱり、SE さんに対しては、非常に信頼のおける会社だなと思っていて、やっぱり皆さん、日々、新しいですね、アップデートに対しても、適宜、こう、理解を深めながらですね、まあ、業務取り組んでいただいているので、私、今、営業、今というか、そうですね、もともと SE だから営業になったっていうのもあるので、安心してですね、営業の方でも、そんなに知識がなくてもですね、まあ、一緒にですね、組む SE さんとタッグを組んで理解を深めていただけるというような土壌があるんじゃないかというふうに思います。はい、はい、ありがとうございます。まあ、やっぱり、まあ、ニュータニクスは外資の会社なので、うん、外から見るとね、例えばこうみんな外資出身者ばっかりなのかなとか思われたりすることもあるんですが、畑田さんもそうですし、私も最初の会社、前職は外資です。最初の会社は普通に日系企業だったりとか、結構みんなね、いろんなバックグラウンドがありますよね、というのはあるかなと思います。まあ、その中でもちょっとその技術力、新しいものを吸収したりといったところのコメントあったんですけども、その技術を日々吸収している側の SE、はい、野田さん、はい、どうですか、野田さん視点で。そうですね。私はそのニュータニクスに入社する前も外資系の会社から、この会社に来たわけですけど、やはりニュータニクスに入社しまして、一番すごいなというところを感じたところがございまして、そこは海外オフィスの距離の近さというところがございます。やはりSE で何か技術的な質問をしたいときに、まあ、どうしてもわからないことは海外に問い合わせたりするんですけど、まあ、そういう時にスラックみたいなツールを使って、まあ、メッセージを投げて、でそのリプライがですね、結構ニュータニクスがすぐ返ってくるのというところと、あと一つを質問したらその後どうなったみたいな形でちょっと追跡されて、ちょっと面倒くさい部分があるんですけれど、まあ、結果的にすごく親身に、
いろいろ教えてくれるなという印象を持っています。ありがとうございます。確かに結構優しいですよね、ニュータニックスの社内のカルチャー的には。あの外資するドライなイメージもあるかもしれないんですけども、はい、やっぱりそういうところはあのみんな一生懸命答えてくれたりとか気にしてくれたりするっていうようなところは、はい、あるかなと思います。はい、他にあじゃあまだお話を伺ってない栗原さん、どうですか。そうですね、普段からのお客様のご相談事とか、そういった技術的な質問だったりとか、あと万が一のトラブルの際ですとか、そういったところではお客様の窓口としていろいろと動いてるんですけども、その中でその社内とのコミュニケーションですね、そういったところでは円滑に もちろん SE さんにも助けていただきますし、あと特にそのサポートの部門には助けていただいていて、その技術力の高さとか、あとスピード感っていうのは、本当に、なんでしょうね、入社して驚いているところではあります。はい。ありがとうございます。やっぱりニュータニックスのですね、特色の一つなんですかね、結構その技術力の部分に長けてる、はい、メンバーが多いというところはあるかなと思います。はい、それではですね、次の質問に行きたいと思います。先ほどですね、ちょっとコミュニケーション、海外とのやり取りあったりっていうお話があったんですけれども、普段、やっぱりコミュニケーションの頻度が高いのはチーム内かなというふうに思うんですけども、チーム内は最近だと、Zoom での定例ミーティングとか中心ですかね。そうですね。このあたりは大体、はい、どのチームでも、やっぱりチームごとに、はい、定期的にやってるかなというところで。です。あと私自身もそうですし、他の皆さんもそうだと思いますけども、割と、はい、海外と、やり取りするということも、そこまでね、すごい高頻度かどうかっていうと、役割によると思うんですけども、そういうのもちょこちょこ、はい、あったりしますというところです。でそういう、いわゆるその業務内でのコミュニケーション以外、やっぱり出社してないと雑談とかね、しづらかったりするっていうのを、ニュータニックスに限らずいろんな会社で行くところですけども、そういうその業務外でのコミュニケーションというところで、ニュータニックスならではの面とか、どういうふうに工夫して、なんかあったりしますか、今とか。はい、じゃあ、ハリアさん、お願いします。はい。結構社内のコミュニケーション、スラックで取ることが多いんですけども、そうですね、もともとはそのファンっていう、業務外のチャンネルがあったりとかっていうのがあって、でそこから結構コロナ禍でも楽しんでる、このシチュエーションを楽しんでる社員が結構いて、そのグリーンスクリーンを買ってその Zoom の背景を共有し合うチャンネルがあったりとか、あとは、そもそもそのペット飼ってる社員も多いので、アニマルニュータニクスっていうチャンネルがあって、そこでペットの写真を、当然犬猫多いんですけど、やっぱりグローバルでつながってるんで、馬飼ってらっしゃる方とか、アルパカ飼ってらっしゃる方とか、あと、爬虫類もいらっしゃるんですけど、そういう、アニマル系のチャンネルと、あとはそのクッキングニュータニクス、家で在宅でこう料理する機会が増えたということで、お料理の写真をあげるようなチャンネルがあったりとか、そういったところで、皆さん楽しんでらっしゃったりしてます。馬とかアルパカとかいるんですけど、ちょっと私ヤギ飼ってるのでそれが若干かすむぐらいのワールドワイドでさすがにいるなんていうところですけど、結構ねそういうなんでしょう、あんまりその堅苦しい以外のコミュニケーションも、ワールドワイドでできるっていうところも、はい、ニュータニックスのいいところかなというふうには思ってます。はい、それでは次の、はい、質問なんですけども、先ほどお話を伺ったようにやっぱり、オンラインでコミュニケーションがですね、できる状況、あるいは体制は整っているという状況では形ではあるんですけれども、実際その働き方として見たときに皆さん、出社とか外出って特に最近ですね、今これ録画しているの7月なんですけれども、皆さん、どれぐらいの頻度で出社外出されているかなというのをちょっと聞いていきたいなと思います。これ挙手で、はい、お願いして、出社頻度多そうな方からだんだんこう減らしていくような感じでお聞きしたいと思うんですけども、まずですね、最初は週の半分以上出社外出している方いらっしゃいますか。はい、さんありがとうございます。ちょっと後で聞きたいと思います。はい、はい、では、もうちょっと減らして週 1,2 回は出てるかなという方いかがですか。
若干迷いがあるけど。そうです。はい。ありがとうございます。ではですね、まあ、月に数回ぐらいかな。あ、ありがとうございます。じゃあ、ちょっとお話を聞いていきたいと思いますけど、一番、はい、はい、出社台数が多い花田さん、はい、どんなスタイルで。まあ、基本的に営業で、私の担当が、まあ、公共、大学、病院というところがあるので、やっぱりお客様との対話が一番求められる職っていうのは、まあ、私が言うまでもないという状況なので、まあ、必然的に外出は非常に増えます。ただ、やっぱりこれちょっと地域特性のもあるのかもしれませんが、やっぱりこう、私も九州沖縄というローカルなので、お客さん側の方がやっぱり来てくれるなというところとかっていうのもやっぱあるんですね。まあ、行けるときに行って、対話して、まあ、営業なんで、まあ、仕事を作ってくるというところをやっている状況でございます。逆にサポートの方とかっていうのは、どんな出勤体験になっているんでしょうか。ね、イメージ的には、うん、こう、在宅でも全て完結できたりするのかなっていうイメージもね、持たれるところがあると思うんですけど、そのあたりどうですか。そうですね、仕事的には、フルリモート、完全在宅でも全然問題なくて、人によってはもうほとんど出社しないという人もいるんですけども、私の場合はやはりその、周りのチームメンバーとのフェイス2フェイスのコミュニケーションで、まあ、仕事をする方が、はかどる時もあるので、週1、2回ぐらいは、会社に出社して、また隣の席ですとか、前の席の人と、こう、相談しながら仕事をしたりっていうのを、しております。まあ、私とかね、野田さんみたいな SE 僕だと、あんまオフィスには来ないですか？そうですね。どちらかというとオフィスに行くというよりは、お客さん先に行くっていうところで、外出する回数は、ありますけれど、本当にオフィスの出社っていうところだと、月に数回、あるかないかぐらいですかね。まあ、そういう形でやっぱりその職種というかですね、役割ごとに、あとまあその現在の状況とかに合わせてですね、まあ、最適な働き方が選べる職場なのかなというところですね、お伺いできたかなと思います。ありがとうございます。次の質問をさせていただきたいと思います。まあ、コミュニケーション以外の観点でも、働く上でいろいろあるかなと思うんですけども、今この撮影をしているニュータニックスの東京のオフィスなんですけども、結構綺麗です。で、まあ、それらに広々してますし、くつろげるスペースもあったりとか、と、今だと週に1回ですね、ランチが出してもらえるということもやってたりするので、結構そういうところはですね、整ってる会社なんですけども、じゃあそこで実際働くってなった時に、皆さんのワークスタイル、まあ、ワークライフバランスとかそういう観点でやっぱりそのニュータニックス興味持った方は気にされるかなというのはあるんですね。なので実際どうですかというのをお聞きしたいなと思うんですけれども、ちょっと流れ的に書いてありますか、カリアさん。はい、そうですね、私自身家庭がちょっとありますので、9時に始まって6時ぴったりまでがっつりっていうよりかは少しフレキシブルな形で、仕事をしているというふうに最近だとなっています。ちょっとリモートっていうこともあるので、まあ、家で仕事をしながら子供が家に帰ってきたりとかっていうのもあったりとか、まあ、オフ行きにお迎え送りとかっていうのもあるので、まあ、そういったところもうまくフレキシブルに活用しながら、まあ、ちょっとそこで後ろに出ちゃった分は子供が寝た後にとか、あとまあそういった形で、まあ、夜に働くとちょうど時差がうまく働いてくれたりとかもするので、まあ、基本的にはそんなに体への負担はない形っていうので仕事はできてるのかなと思っています。ありがとうございます。私自身もやっぱり子供いて、まあ、送り迎えしなきゃとかそういうのもあったりがあるので、もちろんその、なんでしょう、職種にもよるんですけど、ある程度、都合つけながら、帳尻合わせながらやっていくというのができる感じかなというふうに思います。最近だと、育休ですね。はい。取られてる方いらっしゃいますよね。そうですね。はい。会社によってね、この辺の文化ってだいぶ違うと思いますし、まあ、昔ながらの日本企業だと座席にちゃんと座っていなさいみたいな、そういう考え方もあったりしますけれども、やっぱりニュータニックスってそのトータルで、その自分がちゃんと成果をでき出せるような働き方をしていければよしというような、はい、感じの解釈だと